ちは、H-INT TV です。浜松営業来ました。浜松といえば三浦亮君、合流しまして、十分すぎるうねりがあって、このエリアはうねりがでかすぎるとかわすポイントがあんまないみたいなので、天気もいいし夏を感じにかわすポイントで、サーフ行ってみたいと思います。広々してて空は青くて、緑がいっぱいでいいドライブコースです。厳しいストリート生活から、りょうくんのサーフショップ、お父さんですねの宿泊施設にお世話になり、エアコン効いてるベッドの部屋で、たっぷり休むことができました。おかげさまでもう今日はめちゃくちゃ元気ですね。暑さしのげてベッドで寝るとこうも違うのかと思うとびっくりですね。まだ家出て3日4日しか経ってないんですけど、そんだけでも暑さと、この時期の車中泊っていうのは疲れるんですね。昨日それが分かりました。浜松に来た際はぜひ、ウエストサイドリバーサーフさんの宿泊施設にステイして、いい地形のいいサーフポイントなんかもちゃっかり聞けちゃったりすると思うんで、おすすめします。
あたまに形の来てました、ね、結構良かったっす。グーフィー見た目より、やりました暑い。なんかクラゲ結構いるんですよ。なんかすごい痛かったっす。刺されてる。一人おじさんぶっつぶつになってたからちょっとビビりながらやってたけど、でも大丈夫です。結構疲れました。そのボード合うの？この波にもう意外とちょっと長めのボード乗ったんですけど、意外とピンはね、これです。マットバンティ。マットバンティね。それだ。めちゃくちゃ抜けが良かったですね、今日ドライブして。この波だと。はい。スカーンっていう感じのライディングになってるかな。動画がわかんないですけど見てないから。でも楽しかったです結構。いや夏ですね。超夏だよね。ちょっと海水浴行っちゃおうかなと思っていいですか、行ってきてちょっと行ってきます、ね、ちょっとあそこにどんなもんか雰囲気だけIf I take you down, would you really hold me down and be your best friend? She just wanna hit me with a quickie by the pool and I'm like, yes, ma'am. Well, you got me feeling for your body, you might turn me to a yes, man. Oh, yeah. 80 and I'm 40, I'm a nervous bitch, I'm flyer than your ex, man. We ain't got a... 楽しかった。結局波あるときやってもね、サーフィンしたいっす。終わりっていうことで、ありがとうございました。楽しかった。Go outside, two-step in the rain, wake up by my side. Don't care what your friends think. Oh, you're just my type. Oh yeah, she know the deal like an old script. And you ain't the first to really sell that shit. Champagne with the roof gun. Bump this jam back in Tucson. Think I got to get a move on. Never had much to lose, but you